大場蛇のヒゲはユリカ蛇のヒゲ族の常緑多年層。蛇のヒゲ族は、新しい APG 植物分類体系では、生地格子化に分類される。地中浅く、長いほふく枝を出して増え、よく茂る。長い髭根が多数あり、防水状の小さな膨らみが、まばらにある。葉は、線形で混出し、高さ15から30センチメートル、幅4から6ミリメートルあり。 厚みがあり丈夫で、縁の巨子は明らかでない。下記は6から8月。根室用の間から、高さ20から30センチメートルになる花形を出し、その上部に水上花剰をつけ、小さい花を点々とつける。花は淡い紫色であるが、稀に白色もある。花に細い花柄があり、横向きか下向きに数個ずつ集まって咲く。花は6個あり、同で離れて、 ロート状に開く。湯水は6個あり、花糸はごく短く、約は長い。脂肪は半回で3室あり、各室に2個の胚珠がある。花柱は円柱状で、先が小さく3分された中等を持つ。花後、脂肪が破れて花火が早く落ち、種子がむき出しになって成熟する。種子は、海黒色、海緑黒色、コバルト色で、 計8から9ミリメートルの長めの球状になり、果実のように見える。同族の蛇の髭と比べると、葉は広く厚く、過剰軸が太いので、容易に区別できる。日本固有種。本州、四国、九州に分布し、山林中の影地に生育する。時に群生する。洋上から蛇の髭、または竜の髭と言われたが、蝶の髭が喧嘩して、 蛇のヒゲになったと考えられる。ジのヒゲとは、ジのヒゲの意であり、能面で老人の面をジと言い,い、この葉の様子を、その面のヒゲに見立てた。また、蛇のヒゲに比べて、葉が大きいことから、大葉蛇のヒゲという、ありがとうございます。